皇太子ご夫妻は昨日東京千代田区のホテルで国際青年交流会議に出席されました。この事業はご夫妻の結婚を記念し1994年に始められ、日本から若者を世界各国に派遣するほか、海外から50人ほどを日本に招いてホームステイなどを体験してもらうものです。ご夫妻は若者による災害をテーマにした英語の討論を視察した後、全員と握手をしながら有意義な時間を過ごしてくださいなどと激励されました。雅子さまは海外の若者に英語で自国の災害時の対応や取り組んでいる研究課題について尋ねられていました。